んにちは、ちささこです。今日も島クリエイトの様子を動画にして撮っていきたいと思います。ちょっと聞いてくださいよ。実はこの収録丸2回目でさ、ちょっと聞いてや。ちささこくんだじゃないねん。今からね、再収録だよ。再収録よ、再収録。ちょっとその黄色のさベースボールシャツとその茶色のベレー帽やとちょっと野球好きのおっちゃんみたいになってるけど大丈夫？そう、昨日ね4時間かけて収録したんですけど、まさかのマイクつなぎ忘れて PC についてるマイクからそのまま収録しちゃってたから、もう雑音パラダイスっていう感じやってデータ見てみたらちょっと泣く泣く再収録してます。ペーターわーい、ちささこくん世間話しよう。同じこと聞くやん。これから再収録よ。今日はね、このペーターくんのお家周りを作っていこうと思っています。ペーターのお家がね、このログハウス風の外観になっているんですけど、このお家のルックスを生かして今回はツリーハウスを再現したレイアウトを作っていこうと思っています。本格的に始める前にちょっと住民紹介などしようと思ったんですがちょっともう一回からかまぼこに話しかけようか。かまぼこさんはこのオリーブグリーンと遊び始めた時にこうね、誰を呼びたいかなってパソコンでカチャカチャカチャ調べてる中でもう一目惚れして絶対に呼びたいって思ってて、で配信中に離島で運命的に出会いまして呼びました。昨日は一生懸命道をきれいにしてくれてたんだぜ。そう昨日作ったやつをね片付けるために全部消したからね。そう一生懸命道をきれいに消しましたありがとう。かまぼこは多分このペンギンのヒナがモチーフになってると思うんですけど、もう可愛いよね。広場に誰かいるかな。トムソンガゼルくんですね。トムソンガゼルくんは先週の配信でもめちゃくちゃね取れ高を提供してくれてたから、ちょっともう知ってる人もいっぱいいると思うけど、なんでトムソンガゼルって呼んでるかっていうと、このトムソンのこの柄をパッと見た時に何かの種類の鹿をモチーフにしてるなっていう話になって、で調べたらいやもうねまんまなんですよ。これ今画像出してると思うけどだからトムソンガゼルって呼んでます。モチーフトムソンガゼルでさ、名前トムソンでさ、口癖ガゼンってセンス良すぎん？もう一瞬で好きになったもんね。もう一人ぐらい紹介したいけど、今日はあんまり外で歩いてないねみんな。ちょっともうこの家を見てピンとくる人がいっぱいいると思うけど、あいつが来たんですよ。うちの島にあいつが、有名な羊がね。店の中とかかな。いたいたおいちょっと角度悪いけどででーんって感じでしょ。ちゃちゃまるが来たんです。この間の離島厳選の配信で最後の最後に登場してきてくれて思わず読んじゃいましたねちょっとおしゃべりしようよかわいいよね。もうこの抗えない可愛さ。このデザインでキャラクター作ろうと思った任天堂の社員さんマジで狙いすぎでしょ。じゃあ今日のオープニングの雑談はこんなもんにして早速島クリエイトしていきましょうか。そう撮り直しだからさ、実はある程度土地は残してあってですね、今回ツリーハウスをモチーフに作ろうっていうことなんですけど、この場所は期間限定のエリアにしようと思ってて、なので前に作った場所の続きというよりは突然何もない場所にポーンって立ってるって感じなんですけど、ちょっと地図を見ましょうか。はい、前回前々回と作ったエイブルシスターズとこのナタリーのお家からは少し離れた場所に、もともとある崖からちょっと出っ張ったような形で土地を作っています。ちょっとこの
土地を作ってる様子は失敗した収録から引用してこようかな。いや悲しかったな、データ上がってきた時に、あれなんでこんな雑音やろ、なんでやろって思って、マイクなんか調子悪いんかなと思ってマイクを挿した瞬間に、あ、これやってなかったわみたいな、マイク挿してねえじゃんってなって、ほんまにボンミスすぎて悲しかったよ。じゃあ張り切って張り切ってもう一回作っていきましょう。というわけでまずは坂の工事キットとペーターのお家の移設キットを先にたぬきちにもらっておこうと思います。いやー再収録は別にいいんやけど、まあよくないけどさよくないけどいいんやけど、何が悲しいってさ、坂2つの工事費とこのペーターのお家の移動3回分、そのお金が無駄になってることよね。何が悲しいってごめんね、何回も移動させて。今度こそ成功させるから任せろい。さあ土地の形こんな感じになっているんですけれども、ツリーハウスっぽいレイアウトっていうことで、お家はこの2段目の崖一番上にドーンと建てていこうと思います。かわいいよねログハウス。なんか自分のお家のエクステリアもログハウス風のやつあったらよかったな。なんかツリーハウスって想像、こう木の周りをこう螺旋階段みたいな感じでさ、階段がついてる感じか、普通にこうはしごがついてる感じか、なんかどっちかなイメージがあるんですけど、違うかな実際は。ちょっとめっちゃ想像で喋ってるからあれやけどさ、やしはしごっぽい感じにしたいならこう正面からつけるとそんな感じやと思うし、こう横向き2つ連続やとちょっと螺旋階段の一部っぽい感じに見えるよね。横向きにしよっかな。丸太の断面が見てるのめっちゃ可愛かったし、ここに横向きにつけよう。これでいいかな。じゃあカードでお願いします。お支払い方法は1回で大丈夫です。かしこまりました。では16万8000ベル頂戴いたします。ありがとうございます。はい、というわけでこんな感じで、誰かいる。ペーター、ごめんね、ここまだこっち階段つけてないから降りれへんくなってんのか。ごめんやっほー。どうや新しいお家の場所。ちょっとまだ不便かな今は元気やよ。横向きの階段いい感じやね。続けてもう一つまた丸太の階段を設置していこうと思います。このままじゃペーターが降りれない。ちょっと螺旋階段のような感じの動きが作れたらいいなと思うので、今すでについている階段は左から右へ上がっていく動きになっているんですけど、今度は右から左へ登っていく動きをつけたいなと思います。2つの階段が同じアングルに一度に収まるようにしたいので、この辺りからカメラを起動してみるとどんな感じになるかな。なるほど。ちょっと両方の階段が収まるにはもう少しだけ2つの階段の距離を縮めないと。ちょっと近すぎてダメって言われちゃうかな。この辺はどう？いけるんや。ちょっと待ってよ。ギリギリ収まりそうかな。ちょっとこの辺りに立てましょうか。はい、閉じ込められた閉じ込められた。お支払い方法はいかがなさいますか？カードでお願いします。お支払い回数は1回で大丈夫です。では16万8000ベル頂戴いたします。じゃあさらにまた1日日を進めて階段の工事が終わった状態で戻ってこようと思います。2つ目の橋の工事が終わってこんな感じです。どういい。なかなかここまで贅沢にさ階段を2つもさ使
使ったレイアウトは真似しづらいかもしれないけど、ちょっと許してください参考にしやすいかどうかは置いといて、可愛いよね。というわけで、ここからこの階段をつけた上でちょっと土地の形を整えながら木と低木で全体を飾っていきたいと思います。ツリーハウスっぽくしたいってことで、もうガツガツ木をもっさもさ植えていこうと思ってます。今回木は広葉樹と針葉樹、それぞれ生木と生木になる一つ手前の若木の L サイズを用意していて、それプラス竹の楊木の M サイズ、全部で12345種類かなを用意しています。今回低木は今が旬のピンクの椿と、あと黄色の金木犀とオレンジの金木犀を使っています。あラムネタン、おはようおはよう。かわいいな、今日も今日もかわいいね。歌う？歌唱タイム、歌唱タイム。というわけで、低木と木を飾り終わって全体がこんな感じです。だいぶ家具を置くスペースはちょっと少なめですね。今回はツリーハウスを再現しようってことで、木と低木いつもよりちょっと多めに飾ってみました。じゃあ家具で飾っていく前に少しだけ道を敷いて空間に色付けをしていこうと思います。通路というよりはちょっと一空間の塊で敷いていこうと思います。でツリーハウスに登っていくまでの道は土の道を敷いておこうかな。ざーっとこんな感じで、とりあえずこんな感じで置いておきます。それから柵を使ってちょっと全体を飾り付けていきたいんですけど、このペグとロープをちょっとポイント使いでね使っていきたいんですよね。それとこの丸太の柵、これは一番ツリーハウスっぽい雰囲気が出るんじゃないかな。この丸太の柵はペグとロープみたいなポイント使いっていうよりは、この崖の縁をしっかり囲んでいく感じで使っていきたいと思います。木と低木と、柵、それから道を敷き終わって全体がこんな感じです。一番下からこうやって見上げてみるとめちゃくちゃ豪華な感じ。この丸太の柵と丸太の階段の木の色が似てるからすごい統一感が出ました。では家具で全体を飾っていきます。ツリーハウスってことでこう秘密基地っぽい感じの雰囲気をね出したいんですよね。なんていうのかな、ここでなんか作戦会議してんのかなとか、ここでみんな集まってんのかなみたいなイメージができるような家具を選んでいきたいと思います。まずこの一番広い空間、ここにはドンとの茶色い革のダブルソファーを置いておこうかな。こう乱雑に物が散らかっている感じを出したいので、この段ボールとこの上にラジカセとか、ここすごい崖っぷちバルコニーというかなんというか外に向かって伸びてる感じがするので、この望遠鏡を置いておこうかな。この辺にもドンと段ボールとか置いておこうかな。この隣には木製の工具箱。いつもはねこう島クリエイトする時にこう街灯とかあとガーデンライト、その辺の結構しっかりした外用の照明の家具を全体にバーって置くことが多いんですけど、今回はそういうのちょっと合わないかなと思って、このランタンをね大量に持ってきたので、これを照明代わりに全体に散りばめて置いていこうと思ってます。それからこの小さいスペースはこの辺も物置っぽくしておこうかな。この段ボールとこの手前にももう一つ段ボールで、この上にはやかんとか、ここはこんな感じで物置っぽくしておこうかな。
この隙間にはこの小さな DIY 作業台、このリメイクの色がこの丸太の柵のね木の色とぴったりなんですよね。めっちゃ合ってる。ここにウォータービュー置いて、で近くに木製のバケツ、ここにちょっと高さのある家具が欲しいな。ここに世界の道しるべをドンと、それからこのでっかい鉄骨、上に一つこれ多肉植物、もう一丁この上にランタンも置いておきましょうか。とここはツリーハウスの入り口になるので、ノームの置物で挨拶しておきましょう。それからここ2マスわざと開けている場所には丸太のベンチ、すごい見上げるとこの柵とこの木がたくさん生えてる感じが、めちゃめちゃごちゃっとしてる感じがツリーハウスっぽくなってきたかな。こっちにももう一つ丸太のベンチ、あともうちょっとねキャンプ系のね家具もいろいろ持ってきたので飾りたいんですけど、この辺りに飯盒、あとここに丸型ストーブ。ちょっとね季節はもうあったかいんですけど、なんかこういう古い家具置いてあるとより秘密基地っぽくなりません？それからポストっぽい感じでこのマイクロライブラリーをね飾っておきたいんですけど、やっぱ通れへんくなっちゃった。このね世界の道しるべがね、そっかどうしようかな。この一番奥を世界の道しるべにしておいて、やっぱりこのスペースちょっと寂しいからここに樽を置いておいて、でこの上にランタンにしようかな。でこっち空いちゃったスペースはこのお気に入りの段ボールでも飾っておこうかな。マイクロライブラリーの色と後ろの段ボールの色がちょっと似ててごちゃつくので色変えようかな。 DIY 作業台はちょっとこの辺に置こうか。こっちの色の方がしっかり目立つね。でこの奥にドラム缶ドンと、この一番下のこの間にもドラム缶を置いて、ここにビオトープ、だいぶ順番ごちゃごちゃに自由に飾りまくってきたんですけど、こんな感じでだいぶ賑やかになってきました。少しだけまだ置きたい家具があるんですけど、この間のところにもう一丁段ボールと、それからこの飯盒もいいんですけど、このファイヤーピット、こっちの方がおしゃれかな。でもなんか大きいなこれ。1マス家具じゃないのかこれ。でもこっちの方がなんか雰囲気出ますよね。でこのファイヤーピットとこの丸型ストーブの用途がもうかぶっちゃってるから、こっちなくして、だいたい置きたいもん置けたかな。最後にこの緑の落ち葉をいろんなところに散らしていこうと思います。今日はじゃあこんなもんで終わろうかな。Quack, quack, quack, oh, me, me.